さらに他の隊員が停止を求めると振り切るようにバック。なんと歩道に乗り上げ逃走を開始した。近くにいた他のパトカーもすぐに逃走車の後を追う。杉浦もすぐに後を追う。緊急車両通過します。緊急車両通過します。道開けてください。現在ケツ捉えました。保土ヶ谷駅左折、どんどん商店街方向、右折狩場方向。クラクションを鳴らし周りに危険を知らせながら慎重に運転する杉浦。直進します。パトカー直進します。はい、緊急車両通過、緊急車両通過。わずかな幅で対向車とすれ違いながらの追跡。機動捜査隊員にも緊張が走る。バースしないな、まだ。赤信号直進。信号を完全に無視。さらにスピードを上げていく。パトカー通過します。パトカー通過します。現在狩場方向、狩場方向、狩場方向。狩場インター直進、狩場インター直進、戸塚方向。タイヤがパンクしているにもかかわらず予想以上に逃げる逃走車両。これだけ無理をして逃げるには何か重大な犯罪に関わっている可能性が高い。緊急車両通過、緊急車両通過。止まる気配が全くない。状況を逸した男の逃走はさらに激しさを増していく。杉浦の勘が長期戦になると危険であることを知らせていた。一刻も早い逮捕が求められていた。パトカー通過します。パトカー通過します。知りますね。応援車両を先行配備させろ。どうぞ。市街地ゆえ強引な確保は危険。一体どこまで逃げるというのか。緊急車両通過、緊急車両通過。下り渋滞、結構渋滞しております。藤沢方面の車両降りませんか、どうぞ。長期戦を避けるため応援のカーに平戸直進、戸塚方向。ファースト、左の後ろファーストしてますんで、横浜2号とともに追尾中。応援願いたい。どうぞ。そして次の瞬間、パン
した逃走車両のタイヤが外れた。左折、どんどん商店街方向、右折、狩場方向。クラクションを鳴らし、周りに危険を知らせながら慎重に運転する杉浦。直進します。パトカー直進します。はい、緊急車両追加。わずかな幅で対向車とすれ違いながらの追跡。機動捜査隊員にも緊張が走る。バースしないな、まだ。赤信号直進。信号を完全に無視。さらにスピードを上げていく。パトカー通過します。狩場方向。狩場インター直進、戸塚方向。緊急車両通過します。水上げてください。杉浦の勘は長期戦になると危険であることを知らせていた。一刻も早い逮捕が求められていた。パトカー通過します。知りますね。応援車両を先行配備させろ。どうぞ。市街地ゆえ強引な確保は危険。タイヤがパンクしているにもかかわらず予想以上に逃げる逃走車両。これだけ無理をして逃げるには何か重大な犯罪に関わっている可能性が高い。緊急車両通過。止まる気配が全くない。常軌を逸した男の逃走はさらに激しさを増していく。さらに他の隊員が停止を求めると振り切るようにバック。なんと歩道に乗り上げ逃走を開始した。近くにいた他のパトカーもすぐに逃走車の後を追う。杉浦もすぐに後を追う。緊急車両通過します。水上げてください。現在ケツ捉えました。歩道が緊急車両通過。下り結構渋滞しております。藤沢方面の車両降りませんか、どうぞ。長期戦に迫る大江戸関に平戸直進戸塚方向。バースト、左の後ろバーストしてますんで、横浜2号とともに追尾中。応援願いたい。そして次の瞬間、パンクした逃走車両のタイヤが外れた。
左折、どんどん商店街、どんどん商店街方向。右折、狩場方向。クラクションを鳴らし、周りに危険を知らせながら慎重に運転する杉浦。直進します。パトカー直進します。はい、緊急車両追加、緊急車両追加。わずかな幅で対向車とすれ違いが全くない。常軌を逸した男の逃走はさらに激しさを増していく。杉浦の勘は長期戦になると危険であることを知らせていた。一刻も早い逮捕が求められていた。パトカー通過します。パトカー通過します。知りますね。応援車両を先行配備させろ。どうぞ。市街地ゆえ強引な確保は危険。一体どこまで逃げるというのか。にも緊張が走る。バスしないな、まだ。赤信号直進。信号を完全に無視。さらにスピードを上げていく。パトカー通過します。パトカー通過します。現在狩場方向。狩場方向、狩場方向。パトカー通過。狩場インター直進。狩場インター直進。戸塚方向。緊急車両通過します。緊急車両通過します。水開けてください。タイヤがパンクしているにもかかわらず予想以上に逃げる逃走車両。これだけ無理をして逃げるには何か重大な犯罪に関わっている可能性が高い。緊急車両通過、緊急車両通過。止まる気配。さらに他の隊員が停止を求めると振り切るようにバック。なんと歩道に乗り上げ逃走を開始した。近くにいた他のパトカーもすぐに逃走車の後を追う。パンク。杉浦もすぐに後を追う。緊急車両通過します。緊急車両通過します。水開けてください。現在ケツ捉えました。保土ヶ谷駅左折、どんどん商店街、どんどん商店街方向。右折、狩場方向。クラクションを鳴らし周りに危険を知らせながら慎重に運転する杉浦。直進します。パトカー直進します。はい、緊急車両追加、緊急車両追加。わずかな幅で対向車とすれ違いながらの追跡。
機動捜査隊違いながらの追跡。機動捜査隊員にも緊張が走る。バースを失いながらまだ赤信号直進。信号を完全に無視。さらにスピードを上げていく。パトカー通過します。パトカー通過します。現在狩場方向、狩場方向、狩場方向。狩場インター直進、狩場インター直進、戸塚方向。近畿車両通過します。近畿車両通過します。水上げてください。杉浦の勘は長期戦になると危険であることを知らせていた。一刻も早い逮捕が求められていた。パトカー通過します。